ガンダムウィングが好きでやまないヒーローゆいです。皆さんいかがお過ごしでしょうか。はい、今回はですね、KOF ですね、KOF14、はい、こちらのね、ランクマッチオンラインですね、こちらの方をねやっていこうかなと思います。はい。で、なんでランクマをやろうかと、自分ね、先日のオンライン対戦ね、ノラさんとオンライン対戦をした時に言ってたと思うんですけど、ランクマンしないだろうから自分はランクマンしないと思うんでねっていう言い方をしてたんですけどちょっとね、ものは試しでランクマンの方をね、やろうかなと思いまして、今ふっと思って、動画上げさせてもらってるんですけども、いや本当ね、強い方強いんですよね。どの格ゲーでもそうなんですよね。ストファイとかKOF 以外ねいるんですよね。DOA とか本当強い人強いで、おそらく自分のレベルじゃ到底太刀打ちできないと思うんで、とりあえず一生勝ったら動画終わろうかなと。一生勝つまでが相当時間かかると思うんですけど、一生自分が撮ったらそこで動画、今日は終わろうかなと思います。はい。で、これを見て、不快に、もうストレスが溜まってね、なんでお前こんな弱いねんと。なんでお前ここでこの技出さんねんって、こういうコンボしてんねんって、KOF 知っていらっしゃる方だったら思うかもしれないですけど、そこは、温かい目で見てくださったらいいかなと思います。はい。じゃあ早速やっていきたいと思います。はい。ですね。じゃあオンラインで、はい、ランクマッチですね。これですね。はい。で、相手の強さ、同段位程度、少し強い、すべて。はい。同段位程度ですね。で、回戦速度はどれでもいいです、あえて。はい。試合貫通率、これもどれでもいいですね。ライブ配信。これ見られるんですね。あえてこれ非公開見れる、ね、ここだけはね、で、エリア、すべて。はい。で、検索開始。いんのかなあらいない。これ、じゃあすべてした方がいいのかな。はい。いない。あ、そうなんや。俺が検索方法間違ったのか。うわ怖いですねこれ。市販代。少しは燃えさせてくれよ。怖い怖い。いって怖い怖いって。怖っ。おっよっしゃ。グダグダだけどなんとか。限界まで飛ばせ。うまいうまいうまい。
あ、いたー。うまい。すぐ楽にしてやる。おおお、ありゃ。おお、うまい。バンバン入れてくるね。おお、つえつえ、やべえ。めっちゃつえ。様子見だったな、最初のやつは。あ、やべ。おおおお、つえ、おっと。おお、おお、うわ、マジで強え。うわ、強え。ロック強え。すごいね。さすがにボクサーのパンチは痛すぎる。やばいね。これで検索しても出てこないのかな。なんでこれでいないのかね。うわ、市販代強え。エントリーマッチとマッチング検索とでマッチング。どういうこと。マッチング検索。同大でどれでもこう、エリアすべて待ち受けエントリーのトレーニング待ち受けエントリーのみ。はい。多分俺かまられるんじゃないかこれ。いやー強いね。いや、いねえな。これは出てこんな。ちょっと待って、マッチングすべてなるほど。またさっきの人じゃないだろうな。長いな。いやー、これ一回も勝てないかもしれない。あれ、あ、外国の方かな、多分今のは。ああ、はいはいはい。そうですね。じゃあこうでさっきと同じ順番でやっていこうかなと。やっぱギース多いですよ。まあちょっとさっきよりはねランク低いですけどね、侮るなかれですからね。これ普通に強いもんな。勝てる気がせん。
任務開始。ラグがいててて、うまい。あれが出ない。あれが出ない。よし、あれが出ない。任務完了。うわ、なんちゅう技術。レプケン。ほい、痛い痛い。あー、バカ、なんでそこでハイキック2回も出すね。いやすぐ楽にしてやる。出なかった。おぶね。うまい。近づきすぎ。や、釣れてた。やばいやばい。あーし、よし。ケイ。ほなやろか。あーあー、いて。あーあー読み合いだな。お楽しみはこれからよ。ああ、だめだ。お、はい。ああ、なんかしょぼい感じ方しちゃった。はい、つまらない動画でしたけどね、まあ、なんとかあれかなっていう感じで。やりすぎちゃったかしら。はい。あまりね、なんかトロフィー取った。はい、なんかね、あまり
いやきつい。なんかね技が出なかったな。なんやろね。まあね、まあ強いなとランクマは強えな本当に。なんかまあエクバー系でもそうでしたけどね、ガンダムの。まだガンダムの方が勝率あるんじゃないか。まああれね、タグマッチというか 2on2 バトルだったんでね、向こうの方は。こっちはもう完全に1人なんで。いや本当ね、最初に戦った方は本当強かったですね。なんか最初様子見でやってたんでしょうけど、なかなか2人目以降からなんかバシバシロックがですね、ロックで3人抜きですか、確かされましたね。3人抜きか2人抜きかされましたね。いや2人抜きやっぱり3人抜きやな。で2人目の方はね、いや明らかに俺より強かったね。件数がまさかねあそこまで強いとは思わなかったですね。どうすかな。じゃあ一応ね、動画的に最初の方で冒頭で言った通り1勝したら終わりたいと思いますって言ってたんで、まあ本当はねミッションしたいんですけど、まあそれはねまた次回の動画で上げさせてもらおうかなと思います。もう本当ねつまんない動画で申し訳なかったですね。こんな動画でもね、ご視聴してくださった方々、本当にありがとうございます。またね気に入った動画とかあるなって思う方がいらっしゃるなら、チャンネル登録などをしてくれたら嬉しいかなと思います。で今回はね、ザ・キングオブファイターズ14、ランクマッチの方をね、やっていきました。また次回の動画でお会いしましょう。それではまた見てくれよな。